画像ファイルの破損は、旅行中の思い出が詰まった写真が突然開けなくなったり、仕事で使う重要な画像が壊れてしまったりと、予期せぬ時に起こり得ます。今回の動画では、そんな時に役立つ画像修復サイトをご紹介します。インターネットに接続されたパソコンさえあれば、どこからでも手軽に利用できます。まず、画像データの破損原因とその種類についてご紹介。JPG や PNG などの画像データの破損原因には以下のような種類が挙げられます。ソフトウェアエラー、送付されてきた画像のサイズが大きい、ファイルの破損、画像データを保存しているストレージの物理的な破損、誤ってデータを削除してしまった。サイト1、日本語完全対応で高精度な修復を提供する 4DDIG オンライン写真修復。4DDIG オンライン写真修復は JPG、JPEG、PNG、CR2、NEF、ARW などの一般的なビデオファイル形式を幅広くサポートしています。サイトでは自動的に写真を分析して修復するので、対応しているファイルならば高速で修復してくれます。ただし、無料サイトでは 300MB までの写真ファイルまでしか修復できないので注意しましょう。破損した画像をオンラインサイトにアップロードします。写真の修復を開始するを選択して、修復が終わった写真を確認してダウンロードできます。サイトに失われたディテールを取り戻すビジュアルパラダイム。ビジュアルパラダイムは AI で自動的に画像を復元・修復します。画像編集や強化機能もあるので、色あせてしまった写真やソフトの不具合で画質が落ちてしまった画像も修復可能です。ファイルを選び、指定場所にドラッグ&ドロップすれば、自動で修復が始まります。サイト3、JPEG 形式の画像修復に特化した JPG.Repair。JPG.Repair は、その名の通り JPG ファイルの修復に特化したサイトです。PNG をはじめとする他の形式のファイルは利用できないので注意しましょう。サイトは英語表記ですが、画面中心の白い四角に修復したい画像をドラッグ&ドロップすれば自動的に修復が可能です。シンプルだからこそ素早く使えるソフトです。サイト4、大きな画像サイズにも対応する ASPOSE-JPEG 修復。ASPOSE-JPEG 修復は JPEG とついていますが、WaveFront-OBJ や PDF など様々なファイル形式に対応しているオンラインソフトです。Google ドライブやドロップボックスから画像をアップロードできるので、手元に元画像がないといった場合も安心です。白い枠の中にファイルをアップロードすれば自動で修復が始まります。サイト5、画像サイズの圧縮と修復が同時にできる TinyFrom。TinyFrom は画像サイズの圧縮と修復を同時に行うことができる便利なツールです。このソフトウェアを使用することで、画像の容量を減らしながらも画質の損失を最小限に抑えることができます。また、画像に含まれる傷や欠損部分を修復する機能も備えており、AI 技術を活用して鮮明で美しい画像を維持しつつ、圧縮処理が可能です。最後では、AI 活用で画像修復サイトより高い成功率を誇る 4DDIG ファイルリペアをご紹介。AI 技術を活用した画像修復ソフト 4DDIG ファイルリペアは画像修復サイトに比べて高い成功率を誇ります。データが破損した画像を復元する際、AI が欠損部分を賢く保管し、画質を最大限に保ちながら修復します。これにより、従来の修復方法よりも精度が高く、より鮮明で自然な仕上がりが期待できます。4DDIG ファイルリペアをダウンロードして起動します。左側のメニューバーのファイルの修復タブをクリックします。次に写真修復を選択します。写真を追加するボタンをクリックし、破損した写真を追加します。すべてを修復ボタンをクリックすると、
プログラムは自動的に写真を修復します。写真の修復が完了すると、修復された写真をプレビューして指定した場所に保存できます。この動画がお役に立ちましたら、いいねとチャンネル登録をお願いします。また、何か質問があればコメント欄にてお知らせください。すぐに体験したい場合は、ぜひ動画説明欄のリンクをタップして試してみてください。ご視聴ありがとうございました。次回もお楽しみに。